みんなで最高な一日過ごしていきましょう。聴いてください、ティーネージュイ。みんな立てますか？夢をかけるディーネーション石をつかむジーマー、ジーマー、これこれが響けば、大切のない世界を伝えたい言葉は大人には通じない。探しに来た、まだだよ、付け足して僕の未来。夢をかけるディーネーション、石をつかむジーマー、ジーマー、この声が響けば、対決のない世界を伝えたい言葉は大人には通じない。どうもキラテンです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。あ、びっくりしょすごはい、ということで、はい、今日はクリスマスということで、はい、ハッピーメリークリスマ ス、ハッピーハロウィンって言おうとしたちょっと間違えました。はい、はい、改めましてキラテンということでね、はい、今日はもうここに来てる皆さんはもうクリボッチの回避ということでね、みんなのね、もうみんなのね、楽しめたらね、そうですね、もう今日は最高な一日にしていきたいなと思っているので最後までよろしくお願いします。お願いします。はい、仮装もしてね。そうです。どうですかこれ、トナカイ、トナカイとサンタ、サンタですね。よろしくお願いしますなるほどはい、はい、ということでキラテンは、何度も言ってるんですけど、12月28日には全国ホールツアー第3弾兵庫公演があって、はい、それに向けて明日からもまた頑張っていけたらなと思ってるので、はい、ぜひ、配信もまだチケットをお届けしてるので、そうですね、ぜひ見てもらえたら嬉しいなと思います。お願いします。お願いしますだすごいなこれどうなってんだろうはい、みんなサンタ帽もかぶってね、はい、ちょっとみんなね携帯もありますが、ぜひもうみんな全部体使って楽しんでいけたらなと思ってるので、はい、最後までよろしくお願いします。お願いします。それでは早速ですが次の曲に行きたいと思います。聴いてください、合言葉。合言葉を君に送るよ、辛いことは勝ち合えるように、誰だって完璧な未完成さ、隠さないで君の心の声を。
し奇跡的に同じ場所に生まれたんだ。みんな違ったから気の合う仲間ばっか揃ったわけじゃないんだから、ほら愛な探すよりいいとこ見つけなくちゃ。誰かが一番なんかじゃない、誰もが特別なんじゃない。互いの日々の中は大愛言葉を君に送るよ、辛いことは勝ち合えるように、誰だって完璧な未完成さ隠さないで、君の心の声を。一瞬の出来事で当たり前が急になくなったり、後悔や反省繰り返すたび時間は戻せないことを知った。いつもうるさいあいつだってめったに喋らないあの子だってかけかけないだって一人大事なストーリー。合言葉を君に送るよ、辛いことは勝ち合えるように、誰だって完璧な未完成さ隠さないで、君の何度も泣いた寂しい夜も耐えた悔しい日々も、出口が見えず手探りで探す長いトンネルの中でも、諦めずに笑っていけるように、ありふれた小さな幸せを一緒に見つけようよ。誰だって完璧な未完成さ隠さないで、君の心の声を。僕たちこの曲で最後になります。最後までみんな盛り上がっていきましょう。皆さんぜひ手のひらを見せてください。最初に夢も
以上、キラテンでした。ありがとうございました。ありがとうございました。全部が宝物、君といたからこそ同じ世界線の上共に歩いて行こう。全部君のせいだ、四六時中離れない、いつも思い出すたびに声が顔が涙が、恥ずかしいくらい好きなのにまた好きになる、同じ世界線の上、笑ったり泣いたり怒ったりする、君のおかげで。改めまして、クリスマスライブお越しの皆さん、こんにちは、コノキチでーす。メリークリスマス。メリークリスマス。ありがとうございます。ありがとうございます。こんなほんまにクリスマス当日、はいはい、こんな大切な日にみんなこの会場に足を運んでくれてありがとうございます。ありがとうございます。めちゃくちゃ嬉しいです、みんなと一緒にクリスマス過ごせて。うん、大丈夫ですか、逆に僕たちと過ごしてもらって。ほんまにやな、まあでもみんないないということで大丈夫かな。いや、もうあの、あ、昨日とか
何？昨日に過ごしたから今日はこっち来たよみたいな。あー確かに、まあ、でも分かるんで、この後なんかご飯行くとかかもしれない。絶対行くやん。なさそう。ない？そんなん言うなよ。そんなん言うな。嘘ですよ。まあでもさ、なんかさ、要リア充とかなんていうの、クリボッチとか言うやん、うん、でもさ、クリスマスってさ、家族とかと一緒におったらさ、なほんまやめてほしい。これやばかったな。あのクリスマスとおったらさ、結局クリボッチじゃなくない？うん、間違いないの。だからみんな一緒やから、結局ボッチじゃないので安心してな。みんな安心して。バリなんかやばいな。おもろいな、うん、でもおもろいのいい、次から上がっていく曲やから。そうやな、次からはちょっと楽しんでほしいなと思うんで、うん、多分今はまだみんなちょっと控えめな、暗い怖い顔してるから、はい、今次からほんま、もうマスクしてたら余計暗い。え、そう、怖いな。うん、怖い。だからちょっと笑って笑顔見せてください。笑ってるわ。よかった。すごいな。行きますか。じゃあ行きましょうか。タオルの準備できてますかね。みんなタオル振り回す準備できてますか、はい、せっかくクリスマスここ来たんやし、ちょっと暴れちゃってください皆さん。めちゃくちゃ。それでは、では皆さん、まだまだここから全力で暴れてください。それでは楽しんでいきましょう。レッツゴー。クリスマスライブまだまだいけますか。いいですね。ではまずクラップからいきましょう。せーの、クラップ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 。太陽に照らされて期待して踏み出したあの一歩、始まりからここまで変われてるのかな。もうちょっと、あとちょっと、不安を紛らわすあと一歩、泥まみれになったって報われるわけじゃない。雪を降らして足を止めても、一か八か粘り続けるチャンスを狙って、はいはいはい、せーの、バイバイグッバイナイトナイトだった。昨日の自分に大きくて振りかぶり、思いをぶん投げて、バカみたいだって言われたって負けられない。限界を飛び越えて無理しないさ、行こう。まだまだ行けますか。もっともっと。もう一回クラップ行けますか。せーの、クラップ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 。街灯に照らされて駆け切った家までの帰り道、すりむいた膝隠してやりきれたのかな。まだもっと、さらにもっと、夢中で追い込む、また今日も努力しても叶わない夢もあるだろう。息を凝らして一発勝負、ゴールは動かない。壁に向かって願いぶつける、まっすぐ狙って、バイバイグッバイ大体だった。昨日の自分に大きくて僕にかぶり、思いをぶん投げて、街になってまたダメだって諦めない。現実を乗り越えて眩しい未来描こう。今日最高に楽しい一日です。皆さんと過ごせてめっちゃ最高でした。ありがとう。ありがとう。泣いてもがいてもう一回転、ネガティブ全部ほら、親指とかを空向けば、この一瞬に全てをかけて、バイバイグッバイ大嫌いだった。昨日の自分に大きくて僕にかぶり、思いをぶん投げて、バカみたいだって言われたって負けられない。限界を飛び越えてがむしゃらにさ、現実を乗り越えて眩しい未来描こう。この口からバイバイグッバイでした。ありがとう。それではこの口からはこの曲で最後になります。みんな最高の思い出をありがとうございました。
好きこそものの上手なれのグッド歯を食いしばって今日も吉でした。ありがとうございました。ありがとうございました。
ありがとうございます。改めましてクリスマスライブお越しの皆さん、こんばんは、寿司娘です。よろしくお願いします。もう今日は25日当日やから、もうね、朝から電車乗ってきたんですけども、いちゃこらいちゃこらしやがるのよ。もうなあ、手つないでベタベタして、ほんまにちょっとどうしようかな、いじっていいんかな、すごいなほんま。みんな、ね、それなりにやってきてますけどもうん、みんなな、ちょっと今日はサンタさんやけども、それだけです。今年もクリスマス当日にねライブできてめっちゃ嬉しいですし、ゆずかは初めてやしね。ていうかな、みんなが揃ってっていうか単独じゃないライブ初めてやんな。そうだから、このドラムが大丈夫かどうかっていうのがまずね第一関門やったんよここをそう踊ったりしはんやったらな、邪魔やなみたいな感じであったんですけども、ね、無事に一緒にできてよかったですし、今回は配信もあるから、大阪とは離れてるところに住んでる方も見れてるかなと思いますので、こんばんは、メリークリスマスということで今日もね、もう街はキラキラして、恋人おらなあかんみたいな雰囲気かもし出してきますけども、そんなこともなく、ここに集まってるみんなはもう幸せやしな、ある意味リア充やから全然心配することあらへんから大丈夫です。私が言ってますから、うん、大丈夫でございます。今日も一緒に楽しんでいきましょう。よろしくお願いします。寿司娘はですね、来年の1月28日に、ロックタウンでワンマンライブすることが決まっておりまして、リベンジということで、今度こそね完売させて次は全国ツアーに行きたいなという思っております。今月いろんなところで路上ライブしたり、来月も最後まで、ギリギリまでたくさんお届けできるように頑張っていきたいと思いますので、今日ね来てる方でまだロックタウンのチケット持ってない方いたら、ぜひゲットして、遊びに来てほしいなというふうに思います。よろしくお願いします。頑張ります。それでは次の曲聴いてください。自分革命。肩をすくめてさ、道頓堀をこぎって、何ビビってんだって、何気にしてんだ、愛のためじゃなくて誰のためでもなくてさ、いざ起こせ革命。してんだ、愛のためじゃなくて誰のためでもなくてさ、いざ行こう。曖昧な考えが何百回も悪さして、だんだん涙流さなくなっていったんだ。やればできるってまだやれるって言い聞かせるようにして、この世界に乗ってく、私が主役のメロディーになるまで。騙してんだ、愛のためじゃなくて誰のためでもなくてさ、いざ行こう。大胆な考えが何百回も悪さして、勘違いがまた重なってバカになったんだ。やり直せるってまだやれるって言い聞かせるようにして、この世界の色を変えてく。
ビビってんだって。何気にしてんだ、愛のためじゃなくって誰のためでもなくてさ、いざ行こう。曖昧な考え方を100回悪さしてのメロディーになるまで、もしも恋叶うならあなたへ伝えたいメッセージ。ウジ娘のステージ、これで最後になります。一緒に手拍子いきましょう。
た正解と今実際に見てる正解は正しいのか新しいのかいつかわかるから、そうもありのまま生きるだけ、時を超えてゆけティーネイジャー、揺らめいてじみじみ時を駆け抜けシャイライフを披露めいて、そんでないでフィリフィリ忘れない、君乗り越え Take care of it 発散する日もタイムカプセル、希望を込めたタイムカプセル、今時間閉じ込めて理想希望求めて未来に期待を込めて、揺らめいてじみじみ時を駆け抜けシャイライフを披露めいて、覚めないでフィリフィリ忘れない、涙の夜越えていこう、全詰め込んだタイムカプセル、悲しみ乗り越え ということで、次の曲でラスト1曲になります。最後は全員で一緒に楽しんでいきましょう。聴いてください、せーの、サンキューコンプレックス。Thank you.
ちゃつ。一番暑いよな。暑い。ということでクリスマスライブ以上となります。今日ね、本当ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。みんなも暑い？ちなみに。暑いか。ちょっと暑いほんま。暑すぎ。します今日写真撮ってきます撮りましょう撮るなんかさ昨日撮ってはったんかな先輩たちどうなん撮ってなかったなんかさあのハロウィンの時もうちらだけ撮ってなかったなんか撮りましょうすごいなんか楽しんじゃってるんやけどもすごい楽しんじゃってるんだけどもスタンバイだけしてんねんけど誰か撮ってもらあのスタッフさんあお願いしますスタンバイだけむち張り切ってしてんねんやけどどうなったらそうなったのほんまにほんまにほんまにちょっとめっちゃふざけてるあれあ、ま、すいませんわがまま言って暑すぎ暑いめちゃくちゃ暑いいきますよメリークリスマスでいきますじゃん、はい、オッケーメリークリーでいきますせーのメリークリーおー音止まったすげー音止まったすげーもう一枚いきます、はい、じゃあもう一曲もう一回一枚いきますせーのメリークリーはーいありがとうございますあざすありがとうございますこの後あれですねみんなに一回退場してもらってのファンミーティングですね、はい、そうファンミーなんかあるなんかコーナーみたいなのあるみたいですのでぜひねえ呼ぶ呼ぶんやけどそう今日はファンミーティングあるからあの今日しかのこんなん聞いひんから一緒にね記念にチェキとか残してくれたら嬉しいなと思いますし今日はあの上にサンタさんがいたような気がしましたねみんな見た見た気あそうなんややっぱりそうかじゃあ呼び込むか呼びましょう楽しみやはいせーのサンタさん迷ってあサンタさんあサンタさんじゃないかあそっかサンタさんなハッピーメリークリスマス何言ってるのどうもバッキーショップ上野ですよろしくお願いしますすごいやっぱりいたんですよ上にサンタさんがびっくりしたなんか俺びっくりしたということでいや急にさプレゼントとか言うからさないぞと思ってとりあえずなんか上にやっぱこれ持ってきたけどこれ何なんだよ何それ白い丸いやつ持ってきたんですけどということで皆さん改めてメリークリスマスメリークリスマスライブ楽しんでいただけましたでしょうか、はいね、今日はもうクリスマス当日ということでですねそうですよ、まあ、この1年に1回しかないコンテンカでかいな汗めっちゃかいてるサンタのコスチュームということでサンタの、まあ、クリスマスコスチュームということでですね、はい、いい感じですねなんかキイチ最初とちゃうくない衣装赤いテレやお雪だるま絶対おかしいやんクリスマス分かってるオラフやなオラフハロウィンちゃうでえハロウィンちゃうでただのコスプレやん今日まあ冬のねイメージということなんですけれども あ、ね、あのクリスマスイベントまあ年に1回のね毎年の恒例行事ですけれども、はい、もう何回目いいな、まあ、雪のベテランやけどさそうなんですよ私5年目なんで5年目結構思ってたよりベテランやな高1からいるんですよあそうか大ベテランやだから5回目4回目4回目くらいおこの基地とか切られてるそうゆずかも1回目やしそうやね1回目やろ初めてえ初めてなえそうなん多分分からへんもうみんな記憶が変わってきてるからあ去年なかったあ去年なかったっけですよ福岡え福岡行ってなかったあそうほんまや去年そう去年なかったんやそうなんですよ福岡で私踊ってたのそうや豊君のライブ出てないそう出に行ってたからあそっかそっかえほんまやそういうことね。ということで、じゃあもうこのキッチとかゆずかちゃんはもう初クリスマスイベントということで。よっしゃー、ね、いかがでしたか初めての。緊張してます。緊張してます。寿司娘じゃない彼と後ろで叩くのは初めてやったんで。あ、
あ、そうだね、そうか、みんながいる中で叩くの楽しかったです。おお、やっぱ迫力がちゃうな。ちゃいますね。ドーンバーンって聞こえてきてたから上からでも。なんか三曲オブリックスめっちゃかっこよくて。バリかっこよかった。おお、よかったですね。まあ今日はあの物販もねご紹介させていただくんですけども、まああの新しいもの別にないんすよ。あ、ないんや。一個しかなくて、もういつものあれしかないんすよ。ね、あのバッキーショップであの僕らのねメンバーのグッズが販売しているんですけども、そちらの方で本日も、はい。メンバーそれぞれの CD やったりグッズやったりね販売させていただいております。で、まあ、基本的には今まで通りのグッズなんですが、新しく、まあ、本日限定のね、グッズがございますということで、はい、今までやったことない人、キイチなんかやってるとか、ゆずかもやってた、ワンマンでやったんや、そう、雪乃もやった、雪乃もやったこと多分ある、僕はありますし、ある1年生もあるって、あれ、え、ある、え、コウノちゃんあったっけ、そう、やった、え、キアラ、あの、キアラちゃんからやってた、頑張りました、ある、あるみんなあるよ、こないだなんかホールでやって、福井ですね、やります、おー、コーちゃんや、来た、じゃあコーナーちゃん、オッケーオッケー、うわ、もうこんな大事な日にさ、こんなことして、行ってこい行ってこい、いやこれじゃあカメラ、カメラと皆さんに向かってね、あ、はい、え、カメラと皆さんに向かって、うん、どういったらいいか、いい感じ、後ろでも抜いてるから大丈夫、これ、ちょ、これ大丈夫ですか、あ、これいらん本日限定ですよね、本日限定ですよ、はい、はい、じゃあ今日、あの、この素敵なクリスマスの日に本日限定のグッズは、はい、そう、ジェキー、イエーイ、ジェキー、イエーイ、大盛り上がりやで、見てみー、握手合祭、どうでしたか皆さん、握手合祭、もうすっきりしました、すっきりした、ホールで絶対次回ってくると思ってたんですよ、あの、帰ったことないから、すっきりしました、すっきりした、え、あ、ほんまや、まだまだまだ、おお、すごいぞ、前のメリア、いいね、え、俺も行こう、担当なんや、いいとこ、じゃあもう今月、今日入れてあと3回あるから行きましょう、ね、任せましょう、発声練習しときや、カウントダウンもじゃん、カウントダウンもやんねや、じゃあ、ちょっと楽しみにしておきますね、ということで、本日もチェキの販売がございます、まあ今日はね、やっぱりこのクリスマスですから、この年に1回のこのコスチュームでね、皆さんチェキを取っていただきたいなと思います、はい、各、まあ、ソロとあとはコラボですね、だからこう、はい、みんなで取るのもいいし、それぞれメンバーが2人ずつとか3人とか、まあ、どんな組み合わせでも大丈夫なので、コラボが入ってるチェキというふうになっております。で、それぞれね、チェキを含めたグッズ1万円以上購入していただきますと、エルバンブロマイド各ソロ1種類ずつをプレゼントさせていただきます。エルバンやからこう普通のお写真と同じ感じですかね、はい、ブロマイドございますので、こちらはあのバッキーショップ限定の特典になっておりますので、会場を来ていただいている皆さんもぜひね、それ欲しいなと思っていただけたら、はい、そちらからぜひゲットよろしくお願いします。もう調べてる、調べてるもん、みんなもう今チェック、みんな調べてるもんさあ、ということで、まあ、クリスマスね、まあ、昨日がイブで今日が当日ですけど、はい、あの、まあ、企画とかもこの後ね、会場来ていただいてる皆さんにはファンミーティングの中でちょっとした企画もご用意させていただいてるんですけれども、まあ、配信ご覧の皆さんもここがね、お別れの時間ということで、まあ、なんかこうクリスマスのさ、思い出とか、なんか今までのトークとかちょっとだけできたらなと思うんですけど、クリスマスのトーク、なんかクリスマスでさ、まあ、まださ、だってみんな何歳、14、15ですね、15、18、14、19、20、16やろ、若すぎやろやばいって、いや今日なんかさ、とあのクリスマスの思い出なんか聞こうかなと思ってんけど、それなんかちょっとさ、寂しますとかさ、いや寂します、あの今までクリスマスに彼氏彼女おったみたいな話しようかな思ってんけど、よう考えたら雪乃だって15歳に入ってるからさ、はい、ここに、うん、ずーっとここでみんなでクリスマスしてるんで、まだってだってキアラちゃんが小5とか、ね、テイさんも小6とか中1とかやった、はい、だからあんまそういう話しても思い出ないですね、思い出もないな今までにもらって一番記憶に残ってるクリスマスプレゼントは何ですか、順番にいていく、順番にちょっと聞いていきたいな、え、あの誰からでもいいよ、いたりいたれいたれいたれ、いや考え、まで思い出に残ってる、思い出に残ってる靴、うん、靴靴、はい、あ靴誰からもらった、え
それは元ね、でもブラボブラボいいね間違いじゃあ、あれやでな、サミシマスじゃなかったやんあ、ね、前はねあいいね前はねでも、今年からはもうみんな一緒やからが楽しみますね同じ道歩きましたうんなるほど今年から多分一生できへんからせいで、しばらくな大丈夫ゆきのは自転車ですね自転車いいな彼氏に自転車もらうのは結構アスリートやなじいじあ、おじいちゃん今も乗ってるんですよあ、そうなんや中3の時もらっていいなボロボロ今、うん、おじいちゃんにアピールしてるんですけどねおじいちゃん自転車がボロボロなってアピールしてるんですけどあんまちょっと買い替えてくれへん今日もちょっとアピールしようかなと思ってますアピールしてぜひゲットしてくださいゆずかちゃん同じなんですよね。私自転車なんです。で昨日言ってましたよね。そう緑の自転車で、私黄色の自転車です。おじいちゃんがくれた。いやおじいちゃんじゃない。サンタさんです。あサンタさんがくれたんや。えそれはいつ？結構前。小学校4年生です、ね。ああそうなんや。彼氏か。彼氏か。忘れとんだ。4年生やろ。これ彼氏。これ絶対彼氏。うん、4年生や彼氏。絶対彼氏。キアラちゃんは。なんやろと。お手紙が嬉しいですね。お手紙、かわいい。かわいい。ピュアやな。めっちゃピュア。マジで。それは、はい、どんなサンタさんからのお手紙ですか。うわ。当たり前やん。サンタさんというお手紙を。いいや。ええー、なー。めっちゃいいやん。何か相手あったかちょっと気になりますけどね。気になりますね。じゃあコノちゃんは。ほんまにパッて思い浮かんだのはあの4歳の時にサンタさんにお願いしたシルバニアファミリーのあのお家、うん、うわめもう字書けなくて、うん、めっちゃ頑張って書いたんですよ それまでずっとママとかに書いてもらったんですけど初めて自分で書いてお願いしましたそのシルバニアファミリーのやつあいいなまだ家に泊まるぞあるんやあそうなんやあれな、俺も妹おるからさ、家にシルバニアファミリーあったけどさ、あ、そうなんですか。あれなんかちょっと一体一体高いんですよ。そうやな、あ、そうなんや。あれな、そうなんや、可愛らしいですね。そうですよ。僕はなんかその時めっちゃ流行ってたなんかルイージマンションみたいな。あ、こっち一回しばきます。重かった。ゲーム？はい、もうカセットなんですけど。あ、カセットか。DS のあれですね。DS な？ルイージマンションみたいな。そうなんや。それがめっちゃなんか流行ってて、うん、欲しいって願ってたら寝て起きたらありました。あった。おお。それさ、DS って何歳の時？でも小学低学年ですね。マジで？初期の DS はそのぐらいでした。そうか。小学校。64とか知らん？64は知らないです。64ってめっちゃ払ってる。64知らん？ドンキーコング？ドンキーコングえ、あれや知ってるやんなドンキーコング僕らもやりましたよあった、はい、ドンキーコングえ、ギアルちゃん知ってる64わかんないですわ昨日もわかんないゲームキューブは知らないですああ、そうやなカセットみたいな、そうやけど Wii は Wii Wii はやば俺らクリスマスプレゼント64とかやったで64ってなんか動くやつですかいや動かへんのね、それ違う何それゲーム機の名前ですかゲーム機の名前、そうえ、なんかピュンで動かへんじゃないですか今やったらさ、スイッチやんかあれの、もう俺らの世代は64やってこうカセットこうカシャって入れんねんけど全然接続されへんねんだから後ろでフーってやってほんでリセットボタンがあるからあのゲームで負けそうになったらそのリセットボタンポチッともう終わりもう一回最初からできるみたいな知ってますよねよかったよかった、いや俺ちょっと楽屋いんの怖くなってきたわこの空気感でねということで、まああのプレゼントもねいろんなクリスマスの思い出があるということで、プレゼントボックス今年なかったから、はい、ちょっと皆さんにね良平さんは何が思い出なんですか俺多分気になってる人いますよいやおらんやろいやおらんやろ俺でも、うん、一番期待たい俺でも期待たいサンタさんがさ、何だよ、何か言った、何も言ってない、サンタさんがさ、あのおると思ってたからさ、まあおるやろけどさ、あの多分慌てたんやと思うんだけど、全然期待してなかった12月22日に
22日早っ。めっちゃ早い段階で朝起きたらなんかリボンが頭のこう寝てるとこからこうずっとこうリボンがちょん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 ってずっと続いてるのよ。なんやこれと思って、でも分からへんやんか、クリスマスもまだやしと思ってた。ほんで行ったら64のカセット置いてあって、その先にメリークリスマスって言って嬉しい。これテンション上がった。そうよかった、サンタさんちょっと早く来すぎたやろなと思って、ね、古いなと思ったでしょ、ね、見たことないしね、64知らんねや。そうだよまあでもね、まあ年に1回ですから、あのプレゼントもさ、はい、ちょっとプレゼントボックスなかったから、うん、まだ皆さんにねちょっとお願いして、お願いします。自転車とか来たいな。ちょっともういい加減かやな、もうサビサビなんですわ。サビサビね。そう、おじいちゃんにアピールしてんですけどね。二十歳だって中3だって結構前やもんな。そうな、高校上がるときにこれで学校行きなさいって言って。ああ、高校生の時の自転車めっちゃ乗るもんな。そう、めっちゃ目立つ自転車もらったんですけど。じゃあね、プレゼントも楽しみにしながらということで、クリスマスイベント、この後ね会場の皆さんはファンミーティングがあって、そこでも企画やったりとか、あとファンミーティングでチェキもね取れるんで楽しんでいただきたいなと思うんですが、はいはい、配信ご覧の皆さんとは以上でお別れになります。まあ、あっちも撮ってんの？あ、向こうもね、はい、向こうもカメラがあるということでイベントとしては今年2021年ホールもありますし、このギチャーワンマンもまだあるということなんで、もうギリギリまでね楽しんでいただけますので、はいはい、ぜひ皆さん2021年残り数日ですけれどもよろしくお願いします。お願いします。お願いします。ということで、ツイキャス配信本日もご覧いただきありがとうございました。また会いましょう。ありがとうございました。ハッピークリスマス。